ガストロノミー、ヨエル・ロブション。奇跡的に週末のキャンセル枠を発見。即予約していってきました。お料理はもちろん、期待以上だったのは徹底したサービスとホスピタリティ。最初から最後まで特別な時間でした。パンワゴン、チーズワゴン、デザートワゴンまで堪能。夫婦でゆっくりおいしいご飯を楽しめて大満足。下期も頑張ります。